皆さんこんにちは。橋本コーヒーの大貫です。当店は国の登録有形文化財に指定された橋本旅館内にあるカフェです。そんな当店のおすすめランチは国産鶏もも肉の塩麹のポワレです。使用する鶏もも肉は真壁の酒造西岡本店花の井さんの米麹から作った自家製塩麹につけています。そうすることで旨味を引き出し柔らかくなります。低温でゆっくりと焼き、外はパリッと中はジューシーに仕上げています。ご飯は地元にある神社御所駒ヶ滝神社で作られた古代米を使用し、サラダやスープにも地元食材をふんだんに取り入れています。その他午後のティータイムには桜川市産の小麦夢四方を使ったベーグルや季節ごとに変わる手作りケーキやジェラードもご用意しています。文化財の町桜川島壁にお越しの際は橋本コーヒーの美味しいランチとコーヒーをお楽しみください。お待ちしております。地元です。今日はアサリとトマトのペペロンチーノのセットと、あとはキッシュのプレートセットですね、はい、あと子供たちにスコーンのセットです、はい、優しい味で、子供たちにもなんかいいですね、うん、居心地がいいですね、うん、いいですね、うん、畳の部屋ですごく落ち着きますね。いいです。美味しかった。お口入ってんのかな。